熱の宿命また夜覚ます着の血を燃やすカモフラほど引き寄せられた神々の刑事恐れを知らぬ剣が貫く目指す場所とはまだ見ぬ定め近づいてくる決戦の時撃つべきピリオドは Stop now 始まってしまった物語に奪われたままの時に今終わりを告げるため歩き続けるクルセイダー空白のラストページにその拳を叩き込めザ・ワールドその血の記憶